おはようございます。本日のおすすめはこちら。おついち先生の夏と花火と私の死体です。子供の無邪気さに心削られていく作品です。木から落とされてしまった私。幼い恋心からの事件は隠され、兄弟の4日間が始まっていくのです。死体視点で語られる兄弟の死体隠し。大人たちと美しい風景と無邪気にえぐい物語。ページをめくるたびにダメと叫びそうになります。ぜひお読みくださいませ。